マイクラ実況、やるぞー。はい、ということで皆さんこんにちは。おでんと申します。よろしくお願いします。本実況は切り込み隊長のマリサとやっていくよ。切り込みじゃなくてツッコミ。マリサだぜ、よろしくな。それでは早速ワールドの作成をしましょう。やっぱり記念すべき初実況だから、いろんな人に見てもらえるようなワールド名にしたいよな。そうですね。ワールド名でこの動画が伸びるかどうか決まりますからね。どうしてそうなるんだよ。初実況で緊張しちゃって、悩みに悩みすぎて夜しか眠れなワールド作成。切り替え早すぎだろ。お、ここはサバンナ？砂漠？ですかね。探索してる間に、本実況についてお話ししましょう。まず、今回の実況ではバージョン 1.12.2 でやっております。おいおい、最新の 1.20 じゃなくて、なんで6年前のバージョンなんだよ。それはですね、本実況ではいくつかモッドを導入しているのですが、バージョン 1.12.2 では多数のモッドがあり、遊ぶにはとても楽しそうだと思ったからですね。なるほどな。で、どんなモッドを入れているんだ？今回は工業系モッドのビルドクラフトとインダストリアルクラフト2クラシックがメインとなります。他には一括破壊やチェスト拡張など便利系モッドを多数導入しております。ほうほう。それで、ただモッドで遊ぶだけじゃないんだろ？何か縛りとか目標があるんだろ？察しがいいですね、マリサ。最終目標としては、ダイヤブロックを10万ブロック集める。エメラルドブロックを10万ブロック集める。デフォルトの地図2枚を岩盤まで露天掘りし、床をすべてダイヤとエメラルドブロックで埋める。の以上3つですね。で、縛りに関してですが、インダストリアルクラフトではまたあっていう便利なアイテムがあるんですが、これでダイヤとエメラルドが量産できてしまうんです。おいおい、それじゃ簡単に終わっちまうじゃないか。なので、またで量産を、ある条件達成まで縛ろうと思います。ある条件？はい、こちらの高電圧ソーラーパネルを256個作るまで縛ろうと思います。これは作るのにそんなに大変なのか？そうですね。これを作るのに、いろいろな素材が必要になりますが、簡単に説明すると高電圧ソーラーパネルを作るのに中電圧ソーラーパネルが8個必要で、中電圧ソーラーパネルを作るのに低電圧ソーラーパネルが8個必要で、低電圧ソーラーパネルを作るのにソーラーパネルが8個必要で、結果ソーラーパネルが136,072個必要になります。長い長い長い。もう、じゃあ簡潔にまとめると鉄インゴットが131,720個必要ってこと。は？ゴーレムトラップ作ればあっという間ですが、今回はそういうのは作らず、基本インダストリアルクラフトの力で集めます。本実況の説明は以上ですね。あれ？インダストリアルクラフトって 1.19.2 でも出てるはずだが、そっちじゃダメだったのか？知らずに古いので検索しちゃったんだよ。それで始めちゃったんだよ。気づいた時にはもう遅かったんだよ。砂漠の寺院を見つけました。せっかくなので、中のお宝を取って、ついでにそのまま近いって、ブランチマイニングもしちゃいました。初回からまさかの全カット。これやってみたかったんですよね。しかも、ブランチマイニングじゃなく露天掘りじゃねえか。まあ約65,000ブロックだけだったんでね。だけ、の数じゃねえんだよ。初回だから控えめですよ。ブランチマイニング結果としては十分ですね。ということで、家できました。これが、家？扉しかないんだが。扉があれば立派な家じゃないですか。ベッドから動かずに何でもできるし、風通しもいいし、雨降ればシャワーだし、最高の家が完成しましたね。行かれてやがる。で、家もできたし早速、機械を作ろうと思います。が、インダストリアルクラフトの機械を作ったり、動かしたりするのにゴムが必要になりますので取りに来ました。ゴムの木にある樹液を採取して、焼くとゴムになります。このセミみたいなやつですね。採取するにはツリータップが必要になります。これで右クリックすると採取完了です。苗木も回収して、家の近くで植林しましょう。植林するって言っても、お前の家の周りのどこでするんだ？何言ってるんですか、マリサ。そりゃ、もう、左の小山を整地すればいいだけじゃないですか。また全カットかよ。まあまあ、たったの20チャンクだけですから、整地してるシーンを少しでも動画で使えばいいのに。配信で垂れ流してるからいいんですよ。まずは粘着性樹脂を焼いて。ゴムの完成、中間素材です。ここからは怒涛のクラフトタイム。まさか今回はもう、クラフトだけで終わりなのか。次回持ち越しでもいいけど、今回で一気にクラフトするよ。ゴムと銅インゴットで、銅ケーブルの完成。中間素材ですが、電力の導線にも使います。電力ってワード聞くと工業始まったな感すごいな。続いて、レッドストーン、銅ケーブル、生成鉄インゴットで、電子回路の完成。インベーダーの雑魚敵にしか見えませんが、中間素材です。これは今後いっぱい出てきます。敵と間違えて撃ち抜くなよ。さらに生成鉄インゴット8個で、マシンブロックの完成。中間素材です。これも今後いっぱい出てきます。マシンブロックを1万並べるとが丸ダムになるらしい。知らんけど、ふざけるなら最後までやりきりなさいや。ツリータップとマシンブロック、電子回路で、抽出器の完成。これは粘着性樹脂からゴムを抽出します。かまどで焼いてもゴムはできるだろ？かまどから粘着性樹脂1つでゴム1つしかできませんが、この機械では粘着性樹脂1つからゴム3つを作れます。さらに、ゴムの原木、ゴムの苗木からもゴムを作れます。しかも動力は電力なので、今後たくさん使う石炭の節約にもなります。おお、それはお得じゃないか。私のことも抽出して3人に分身してほしいですね。何言ってんだ？仮に分身して何すんだよ。聖地と露天掘りと見学ですね。せめて誰かは工業を進めろよ。見学じゃなくて、そこ突っ込むの？続いて、かまどと鉄インゴットで。
レシピミスったか？鉄の炉の完成、中間素材です。これも今後いっぱい出てきます。鈴鉱石を焼いて鈴インゴット、銅ケーブルと鈴インゴット、レッドストーンで RE バッテリーの完成、中間素材です。これも今後いっぱい出てきます。いっぱい出てくる中間素材多すぎだろ。それも工業モッドの醍醐味ですよ。鉄の炉と生成鉄インゴット、RE バッテリーで発生器の完成、中間素材です。これも今後いっぱい出てきます。こいつもか。発生器と生成鉄インゴットで風車の完成。このバージョンのインダストリアルクラフトの最初から最後まで使える万能な発電機です。本実況でもだいぶお世話になる予定です。ほう、そんなにいい発電機なんだな。見えない風判定を元に発電するんだけど、風がある時は大量の発電をしてくれます。抽出器に銅ケーブルをつなぎ、少し高い位置で風車を置きます。抽出器の真ん中のゲージが赤くなれば電力が通っている証拠です。先ほど話した通り、粘着性樹脂一つからゴム3つができました。私のことも抽出して3人に増やしたらどんどん作りますよ。ツッコミの隙を与えないで進めないで。マシンブロックと電子回路、火打ち石、丸石でマセレーターこと粉砕機の完成。この機械は鉱石ブロック一つを粉砕し、鉱石の粉を2つにしてくれます。粉にしてどうするんだ？鉱石ブロック同様、やっとインゴットになります。つまり、鉱石ブロック一つで、2つのインゴットが手に入るのです。例えるなら物をなくしたと思って同じ物を買い直した後に見つかって、2つになるくらいお得ですよ。それは損してね。これで実質、鉱石2倍なので、資材の少ない序盤でも少しは余裕ができましたね。鉄の炉と電子回路、レッドストーンで電気炉の完成、石炭不要の電力で動くかまどです。初回からどんどん機械化が進むな。粉砕してできた鈴ダストと銅粉でブロンズダストの完成、ブロンズダストを焼いてブロンズインゴットにして、ブロンズインゴット6個でインダストリアルクラフトの錬機完成。インダストリアルクラフトの設置した機械はこれで回収しないと中間素材ブロックになります。ただこれは消耗品なので中間素材として使い、グレードアップします。電池と電子回路、RE バッテリーで電池電池の完成。充電が必要ですが、壊れない電池です。それはすごいな。まあ運が悪いと回収の時に素材ブロックに戻るんですけどね。そんなことめったに起きないだろ。はっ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 は。フラグ回収早すぎだろ。木材とガラスで木の輸送パイプの完成。動力が必要ですが、ストレージのあるブロックからアイテムを取り出してくれます。自動でアイテムを取り出してくれるんだな。中間素材のキストンを作ります。キストンのアイテムをミスるなよ。中間素材のキストンを作って棒4本で木の歯車を作り、木の歯車とキストン、ガラス、木材で鉄とストーンエンジンこと木エンジンの完成。パイプを動かす動力源です。木の歯車と丸石で石の歯車の完成。石の歯車と鉄のインゴットでビルドクラフトの錬機完成。パイプやエンジンの向きを変えるのに使います。パイプ系は接触面の濃い方からアイテムを吸い出してくれます。電池で抽出器に濃い方を向けます。パイプに木エンジンをつけてレバーで起動します。おお、抽出器から搬出されてる。自動化が始まったな。やっと工業の開幕ですね。銅ケーブルと RE バッテリー、木材でバットボックスの完成。これは蓄電機ですが、今回は後で中間素材にします。石の歯車と鉄インゴットで鉄の歯車、鉄の歯車と金インゴットで金の歯車、金の歯車とダイヤでダイヤの歯車、鉄の歯車、金の歯車、ダイヤの歯車、レッドストーン、ダイヤツルハシでみんな大好きクアーリーの完成。初回からクアーリー出てくるとかハイペースで進みすぎだろ。クアーリー起動前にマルチページチェストを作成。これはラージチェスト約11個分を収納できる大容量チェストです。数量で言うと、585スタック収納できて、1スタック64個の場合、37,440 個収納可能です。この1ブロックのチェストにそんなに大量のアイテムを収納できるのか。金インゴットとガラスで金パイプの完成。パイプを通るアイテム移動が早くなります。クアーリー起動前にラキスとレッドストーン装置で作った範囲マーカーを設置し、範囲マーカーにレッドストーン動力を与えて起動。この青い線の先に範囲マーカーを置くことで、採掘範囲の指定が可能です。範囲はどのくらいにするんだ？そうですね。このクアーリーで切りよく採掘できる 3×3 の9チャンクにしときます。たった9チャンクって感じで言ってるけどよ。結構な広さだからな。範囲の指定ができたら、お待たせ。クアーリーの設置です。あとはパイプ繋いで、動力源繋いだら起動です。パイプとレッドストーンで作った木の電動パイプを、動力源とクアーリーの間に設置。クアーリーに金パイプを直接繋ぎます。クアーリーは自身から直接アイテムを搬出してくれるので、パイプは不要です。マルチページチェストも設置して完了。あとはもう動かすだけだな。
それでは、動力源を作ります。ピストンと石の歯車、ガラス、丸石で。スターリングエンジン、通称石エンジン完成。電動パイプ2基エンジンが接続できないので石エンジンをつなぎます。レバーを ON にして、燃料を投下したら始動です。燃料、投下これで動き出したんだよな。フレームが設置され始めたのでちゃんと動き出しましたね。なんか、遅くね？そうですね。本来はエンジンを複数台繋いで、燃料もちゃんと用意しないと早く動かないですからね。それじゃあ追加で今からエンジンと燃料用意するのか？いえいえ、作りませんよ。他の方法があるんですよ。ということで、銅ケーブル、銅インゴット、木材で、中間素材の LV トランスを作り、LV トランスと鉄インゴット、金インゴット、レッドストーンブロックで、小型電速発電機の完成。これが別の方法なのか？そうなんです。この機械は電力をエネルギーに変換ができるのです。じゃあ風車の発電をエネルギーに変換できるのか。そういうこと。風車を設置して、再始動。フレーム設置完了してるし、動き早すぎだろ。電力からエネルギーだと速くなるのはなぜなんだろうね。お前もわからないのかよ。有識者いたら教えてください。クアリーも動き出したとこで、採掘が終わるまで待ちます。ここは電化かもしれないのかよ。